よし。それじゃあ今日も近代オリンピックについて解説するぜ。前回の続き、返上した第12回東京オリンピックより後を解説するぜ。舞台は世界だ。え？いきなり、何？普段ならもうちょっと、ゆっくりしているのに。オリンピックに倣って、より早く、より高く、より強く、解説するためだ。解説の時間確保のためとも言うな。わけがわからないわね。古代オリンピックを復活させたものが近代オリンピックだ。海を越えて、5つの大陸から人々が集まって開催される。規模の面では古代オリンピックをはるかに凌駕したと言っていいだろう。けれど、近代オリンピックが未だに古代オリンピックに、遠く及ばないことが一つある。霊夢。なんだと思う？深刻ね。もしかして、戦争について？オリンピック休戦だ。古代オリンピックは、オリンピック開催期間中、3カ国すべてで戦争が止められた。近代オリンピックはその伝統を復活させようとしている。けれど、成果はないに等しいというのが現実だ。ああ、1940年、東京の代替、第12回、ヘルシンキオリンピックだ。返上された東京オリンピックの代替開催地として準備をしていたんだ。でも、開催の1年前にドイツがポーランドに侵攻を開始する。第二次世界大戦の火蓋が切られたんだ。どうしようもなかったの？今度はソ連がフィンランドに侵攻してきたんだ。中止するより他になかった。次こそは何とかしたいわね。悪いことは重なる。三代目 IOC 会長ラプールが、1942年に心臓発作で亡くなる。昭和天皇と握手した人。亡くなったラプールの後を継いで、ジークフリード・エドストレームが会長代行に就任する。1944年。まだ戦争は止まらない。第13回。ロンドンオリンピックだ。オリンピックも戦争の匂いにまみれすぎた。戦火が弱まり、なんとか開催できるんじゃないかと期待した。儚い希望だった。バトル・オブ・ブリテン。ロンドンも無差別爆撃にさらされる。とてもオリンピックを開催できる状況じゃない。中止だ。あんまりね。ああ。けれど、1945年。ようやく戦争は終わる。8月15日の正午。昭和天皇の玉音がラジオの電波に乗る。日本降伏の知らせが世界を駆け巡る。9月2日。東京湾上の戦艦ミズーリで、日本のポツダム宣言受諾による、降伏文書への調印がなされる。こうしてようやく第二次世界大戦が終わったぜ。2回も大会が中止になっちゃったわね。戦争に行ったオリンピック選手もいた。戦争中に、選手としての機会を失った人もいた。死んだ人もいた。戦争が世界とオリンピックに残した爪痕は計り知れない。競技者としてのオリンピック、生涯にそう何度もないんでしょうね。それがこんなことになるなんて、無念でしょうね。私たちは競技者じゃないから、その気持ちはわかることはできない。ただ、世界の人たちはオリンピックの復活を望んでいたんだ。1948年、友情、第14回、ロンドンオリンピックだ。ヨーロッパの都市は戦火で焼け落ちた。復興には多大な時間とお金がかかって、経済は破綻寸前だ。イギリスも例外じゃなかった。でも、さすがは近代スポーツ発祥の地だ。食料すらも配給に頼る状況でありながら、オリンピックの開催地を引き受けてくれたぜ。いざ、という時頼りになる国ね。イギリスの行動に応えるよう、多くの国々がオリンピックに戻ってきた。アジア、中東、中南米からの新たな参加国も目立ったぜ。戦火からの復興がまだ成し遂げられない中、過去最大の参加国と参加者が集ったんだ。1948年のロンドンオリンピックは、友情のオリンピックとも呼ばれたぜ。よかったわ。あ、でも、日本とドイツは招かれなかったな。途中で寝返ったイタリアは招かれた。戦争責任ね。なんとかならなかったものかしら？まだ、そこをなんとかできるほど、人類は成熟していないのかもな。だが、大丈夫だ。1952年、新しい世界の始まり、第15回、ヘルシンキオリンピックだ。日本の参加が認められたぜ。一安心だわ。日本としてはそうだな。でも、これまでとは違う、新しい問題も起こり始めていた。何？この大会から初めてソ連が参加している。なんで今まで参加していなかったの？ブルジョワのイベントに興味はなかったそうだ。けれど、米ソの対立が始まった。スポーツを通して、共産主義の優位性を見せつけに来たんだ。まったく、これだから、赤はダメなのよ。でも、素朴な疑問なんだけれど、スポーツで勝つことが国の優位の証明になるの？さあな。でも、各オリンピックのメダルの獲得者数を見ると、先進国が常に上位だ。スポーツで強くなるには、お金がかかる。国の豊かさとの比例はあると言っていいだろう。見栄でお金をつぎ込んでるパターンもありそうね。国にとっては見栄も重要なことだぞ。
それはさておき、ソ連にとって開催国フィンランドはかつての属国に当たるんだ。専用の選手村を作らせるなど、かなりの無茶を言ったそうだ。本当にもう、開会式、純白のドレスをまとった女性が、選手宣誓台に突如として駆け寄った。これはイベントじゃない。彼女は西ドイツの平和活動家だった。分断されたドイツの非合を訴えに来たんだ。おかしいわね。全然平和になった気がしないんだけれども。1949年に建国宣言を行った中華人民共和国から初の参加者がやってきたぜ。これを知った中華民国、つまり台湾はオリンピックをボイコットしたぜ。本当に世界が様変わりしているわね。競技はどうだったの？日本は振るわなかったな。ブランクが長かった。それに国内は練習する競技場はもちろん食料も満足にない。まさに戦後という時期だった。そんな状態で戦い、そして敗れたんだ。日本の皆さん、古橋を攻めないでください。アナウンサーは涙声で言ったそうだ。辛いわね。なんといっても活躍したのはチェコスロバキアのエミール・ザトペック選手だ。彼は人間機関車の異名で呼ばれた。強そう。強かった。5000メートル、1万メートル、マラソンと、三冠王を成し遂げたぜ。無敵ね。陽気な交換でもあった。不遇な友人の競技者に、自身の金メダルを一つあげてしまうほどにな。強くて、優しい、そんな風に言いたいわ。それと、ソ連において女子選手が全体的に強く、多くのメダルを獲得して、体制の優位をアピールしたな。西側は未だに、男性優位、女子のスポーツへの参加を懐疑的に見ていたんだが、メダルの数という現実の前に、目を覚まさせられることになったな。以後、女子選手の存在が広く認められていくことになる。良くも悪くも新しい世界が始まった。さあ、次だ。1956年、初めての南半球第16回、メルボルンオリンピックだ。これだけ回数を重ねても初めてなのね。南北格差ってやつだ。もう一つ初めてがある。分離開催だ。馬術競技のみ遠くスウェーデンのストックホルムで開催された。オーストラリアの検疫法の都合だ。仕方ないわね。ところで、赤い奴らはどう？おとなしくしている？ソ連だが、水球でハンガリーの選手に対してのラフプレーがひどかった。しまいには相手を殴って、右目尻から出血させる始末だ。だいぶひどいわね。競技者レベルですらこれ？一体どうなっているの？1ヶ月前にハンガリー動乱があったからな。ハンガリー国民が放棄して、ソ連が軍を送って鎮圧した。競技者が乱暴なのは、後ろに控えている国家の視線を気にしてのことかもな。ハンガリーのメダリストには、ソ連に両親を殺され、帰る家を焼かれた選手もいたんだ。ハンガリーの選手はよくこらえたものね。オリンピックでまで殴られるなんて踏んだり蹴ったりだわ。ソ連の周りはいろいろ危ない。他にもイスラエルとエジプトを中心に、スエズ運河をめぐって、第二次中東戦争が起きたな。これもオリンピックイヤーの出来事だ。ろくなことがないわね。まだあるぜ。わざとか本気で間違えたかは知らないけれどな。中国の選手村に、台湾の国旗が掲げられていたんだ。怒った中国人はメルボルン大会をボイコットしたぜ。場外乱闘が過ぎるわ。平和の祭典っていう言葉を忘れそう。IOC 会長ブランデージは言っている。いかなる国もオリンピックを政治に利用することに断固反対する。オリンピックは国家ではなく個人の競技なのだ。平和の祭典らしいこともあったぜ。東西ドイツが統一チームで参加してきたんだ。国旗の代わりに五輪マーク。国歌の代わりにベートーベンの第9交響曲歓喜の歌をシンボルにしてな。お帰りなさい。ドイツの皆さん。まあ、統一したのは名目だけで、内部では東西別々に行動していたんだけれどな。目先を変えて、少し経済の話をしよう。この企業は知っているな。アディダス。今では誰でも知っているアディダス。アドルフ・ダスラーによって作られたこの会社が有名になったきっかけは、メルボルンオリンピックにある。アディダスは自社で作ったシューズが、選手たちに渡るよう仕向けた。もちろん、無料でな。メダルを獲得したトップ選手たちは、揃ってアディダスのシューズを履いている。それを見た後、競技者たちは、自分もと、アディダスのシューズを買いに走る。おそらくは初めて意識的に行われた、トップ選手を使ったプロモーション戦略だ。お金の匂いがプンプンするわね。日本に目を移すと水泳やレスリング、体操で金メダルを獲得した。合計4個だ。スポーツに関して言えば、戦後のブランクから抜け出したな。もはや戦後ではない。ところで、大会の期間中、一人の少年が大会組織委員会に手紙を出した。閉会式の入場行進は、そこに一つの国しかないようにしたらどうでしょう？色鉛筆のデザインも書いてあったとか。どういうことかしら？各国で隊列を組まず、仲良く、バラバラに行進するんだ。この提案は受け入れられた。
慣れない試みだったから、ぎこちなくはあったが、選手は頑張った。東西も男女も肌の色も関係なく、オーストラリアの象徴的な曲、ワルチング・マチルダのメロディに乗って行進したぜ。さて、次に行こう。ようやく開催にこぎつけた。1960年、テレビ放映本格化。第17回、ローマオリンピックだ。一度目は1908年、開催が決まっていたが、火山の噴火とそれに伴う経済悪化で返上した。二度目は1940年、ムッソリーニの手によって東京に譲られた。そして今回、1960年、IOC 本部のあるスイスのローザンヌを破ってついに開催されるぜ。大変だったわね。ローマに滅ぼされた古代オリンピックの呪いだったのかしら？ファシズムの呪いでもあるな。インフラや競技場に名残がある。とはいえ、もはや時代が違う。このローマ大会からオリンピックに大きな変化が持ち込まれる。何かしら？テレビだ。ベルリン大会で試験的に運用されて、少しずつ届く範囲を増やしていたテレビ放映が、いよいよ世界レベルになっていく。衛星放送？それは少し早い。撮影されたフィルムは、飛行機で世界中に空輸されて、世界にオリンピックを伝えた。今だと当たり前だけれど、開会式のセレモニーが豪華になってくるのもこの頃からだ。テレビの影響かもな。画期的ね。これは世界平和に貢献するんじゃない？世界平和の前に経済に貢献したな。テレビの放映権料はこの時、大会総収入の 22%。当時の日本円で、およそ4億5000万円。まだまだ控えめだ。というか、実は前回の大会でも、放映権売却は予定されていたんだ。けれど、いざ売ろうとしたら、テレビ局が怒って、ボイコットしたんだ。なんで？新聞はタダで取材させるのに、テレビからは金を取るのかといった具合だ。今では考えられないことだ。まだ誰もテレビ放映の価値について、理解していなかったのかもしれない。もったいない。似たような問題で、五輪マークの商標もあるな。現在ではこの五輪マークの使用権を買うため、莫大なお金が動いている。この五輪マークだが、アメリカで最初に商標登録をしたのは、ヘルムズベーカリーっていうパン屋だ。選手村に提供していたパンの権利を守るためだった。IOC は商標を取り戻すのに10年以上もかけることになった。私の近くにも何かいいものを着ていないかしら。また、トトカルチョという、公営賭博の収益を開催費に割り当てる試みもあった。これによって、組織委員会は、国からの独立性を高めることに成功した。やっぱり賭博はスポーツには欠かせないぜ。問題発言は慎むように。世界に目を向けると、相変わらずの冷戦だ。台湾は中国と立場が完全に逆転した。全中国の代表を名乗れなくなり、フォルモサっていう名前で参加した。統一ドイツは、まだ名ばかりだ。内部はきっちり東西に分裂していた。ソ連は大きく躍進した。アメリカをメダルの数で上回った。その原動力はステートアマによるものだと言われている。ステートアマ？何？それ？アマチュアとは名ばかり。国家の支援を受けた競技者たちだ。肉体的にも政治的にも徹底して管理育成されている。漫画の敵キャラみたいね。スポーツマンシップは微塵もなく、代わりにドーピングがあったそうだ。亡命の一つもしたくなる。ろくなものじゃないわね。西側にも企業余っていう似たようなものはあったけれどな。ちなみに、今回、五輪史上初めてドーピングによる死者が出た。自転車競技だ。興奮剤の過剰使用が原因でレース中に失神。頭を打って死亡した。ご冥福をお祈りするわ。東西の関係が薄いところでは、裸足のアベベが活躍したな。なんと、裸足でコンクリートや石畳の上を駆け抜けて、世界最高記録を出した上で優勝している。アフリカ出身の黒人としては初のメダルだ。カシアス・クレイこと、蝶のように舞い、蜂のように刺す、ボクシングヘビー級チャンプ、モハメド・アリがメダルを獲得したのもこの大会だ。遺説はあるんだが、アリはこの時獲得した金メダルを川に投げ捨てている。黒人であることを理由に、レストランに入れてもらえなかったからだそうだ。それは、残念としか言いようがないわね。こういう差別は根深い。ベルリンオリンピックの時の世界的英雄、ジェシー・オーエンスですら、同じような目に遭っていたそうだからな。さておき、大会は無事終わる。閉会式の花火大会とパレードは、とても素晴らしいものだったそうだ。あれ？イタリアのことだから何かやらかすと思ったんだけれども、失礼なことを言うな。きっちりやらかしている。花火が原因か、大きな火災が起こった。一週間は燃え続け、雨が降ってようやく鎮火するけれど、競技場は湖と化したぜ。それでこそイタリアね。さあ、次に行く前に、実はオリンピックとはそれほど関係のない大会を、少しだけ紹介しよう。何事？解説の趣旨がぶれない？心配するな。
むしろ、誤解を解いておこうと思ってな。ローマオリンピックと同じ年、1960年、後に第1回パラリンピックと呼ばれる大会が、同じローマで開催された。今ではオリンピックとセットで語られるパラリンピックだが、実はその発祥はオリンピックとは、何の関係もない。運営も国際パラリンピック委員会、通称 IPC が担っていて、IOC とは別組織だ。知らなかったわ。うん、何も知らない。そもそも、パラリンピックのパラって何なの？当初は、髄麻痺を意味するパラプレジア、もしくは麻痺を意味するパラルイシスのことだった。現代では、平行とか同目的を意味するパラとしている。オリンピックと組み合わせて、パラリンピックだ。確か、昔の障害者の扱いって、あまり良くないんじゃなかったかしら？ああ、社会的なお荷物と考えられていたらしいな。欠点なんて誰にでもあるものなのにね。なぜ、そこで私を見る？別に、まあ、いい。パラリンピックの父と言える人物を紹介しよう。ルートヴィヒ・グットマンだ。ナチス支配下のドイツを生きたユダヤ人医師だ。イギリスに亡命して、イギリスでも医療の仕事を続けていた。第二次世界大戦は戦死者をたくさん出したが、障害者も同様だ。リハビリ、大変そうね。そんな生優しいもんじゃない。当時はリハビリテーションなんて言葉はなかった。重度な障害を負った者は、遠からず、死に至るものと考えられていて、それが現実だった。なんて残酷な世界。失ったものを数えるな。残されたものを最大限に活かせ。グッドマンの言葉だ。重度の障害、脊椎の損傷を負って、下半身が動かなくなった人たちがいた。グッドマンは革新的な医療で、寝たきりの患者たちを回復させた。そして、車椅子に乗れるようになると、社会復帰までの、次のステップとしてスポーツを推奨したんだ。よくよく考えると逆転の発想ね。入院患者にスポーツなんて。グッドマンは1948年のロンドンオリンピックと同じ年、第1回ストーク・マンデビル競技大会を開催している。参加者16人の小さな大会だ。競技は車椅子アーチェリーだけだった。この小さな大会が、やがてパラリンピックとなり、オリンピックと並べても、違和感のない存在にまでなっていくんだ。そんな経緯があったのね。てっきり、オリンピックから分割されたものだと思っていたわ。余談になるから多くは語らないが、第2回パラリンピックの開催の地は東京だ。日本の障害者は、競技では惨敗どころか、弱すぎて試合にもならなかった。試合ではシュートの機会を譲ってもらう始末。日本選手だけが次々と怪我をして退場していった。なんでそんなことに？日本の障害者医療の遅れが原因だな。試合の後、海外の選手たちは私服に着替えて、食事や飲酒、ショッピングを楽しんだそうだ。それに対して日本の選手たちは、病院着に着替えて、病院や療養所に戻っていったそうだ。えげつない。差がひどすぎるわね。国は何をしていたのかしら？そういうな。この衝撃が後の日本の障害者への考え方に、意識変革を促してくれたんだからな。そういうことなら良しとするわ。さて、いよいよこの時がやってきた。自ら掴み取り、手放した、オリンピックへのバトンが、再び手に戻り、今、ゴールへと運ばれる。ああ、ようやくこの時が来たのね。1964年、日本の最も輝いた時、第18回、東京オリンピックだ。加納治五郎の悲願が、ようやく達成されたのね。本当に良かったわ。この頃、日本は国民総生産、毎年2桁の成長率を遂げていた。費やすお金はあった。あとはやる気だ。大会の運営費200億円。競技施設の建設費265億円。名神高速道路や東海道新幹線など、インフラ整備に9608億円。合計1兆円だ。さらに付随して進められた団地開発や、カラーテレビの開発まで含めれば2兆円にすら届く。当時の日本の国家予算が3兆2554億円だ。どれだけ気合が入っているかわかるだろう？返上したオリンピックが嘘のようね。開会式、聖火リレーの最終ランナーは坂井義則だ。彼は19年前、原爆投下の日に広島近郊で生まれた。もう19年。たった19年。どっちかしら？この大会から加納治五郎が創始した柔道が、オリンピック正式種目として採用されている。開催国、発祥の地としての意地だ。当然のように日本は強かった。軽量級、中量級、重量級では順当に優勝した。そして迎えた無差別級。他は置いても、ここでこそ勝つ必要があった。なんで？重力号を制す。加納治五郎の考えでは、技術は体格に勝るんだ。それを証明しなければならない。日本代表は身長 179cm、神長明夫。対するはオランダ代表。身長 198cm、アントン・ヘイシンク。日本とオランダ、それぞれの国民の期待と応援を背負って、二人は試合に挑んだ。ドキドキ。結果は？ヘイシンクが勝った。
神長が敗れた。そんな、負けられない戦いだったのに、日本人の失望は大きかった。観衆は沈黙し、しばらくすると、すすり泣きすら聞こえた。反するようにオランダ人は勝利に歓喜していた。興奮した観衆何人かが土足で畳の上に上がろうとした。しかし、兵神区は手を挙げて、静止した。そして神長に向かって礼をした。会場に万雷の拍手が響き渡ったぜ。柔道にとって、もっと大切なものは海外にも伝わっていたんだ。礼に始まり礼に終わる。そういうこと？この敗北があったからこそ、今でも柔道は世界的な競技でいられるのかもな。さあ、この流れでもう一つ、日本の活躍を紹介しておこう。聞いたことあるんじゃないか？東洋の魔女という言葉は。聞いたことないわ。え？そうか。霊夢は、もうそんな世代か。同世代が何を言ってるの？解説を続けてね。もともとは大日本紡績という企業の中の、一工場からスタートしたチームだ。帝国陸軍小隊長の経験もある監督、鬼の大松こと、大松博文によって鍛えられた。東洋の魔女の名前は、1961年のヨーロッパ遠征で24連勝した時に、現地メディアに付けられたニックネームだ。めちゃくちゃに強いわね。これは楽勝？決勝の相手となるソ連も去るものだ。体格と経験では東洋の魔女を上回った。しかも、柔道無差別級でのまさかの敗北が、より強いプレッシャーとなって魔女たちを襲っていた。目が離せないわね。柔道の受け身のような回転レシーブと、変化球サーブを駆使して、東洋の魔女は試合を有利に進める。2セットを先取した。強い。3セット目。ソ連が底力を見せた。けれど、最後はソ連によるオーバーネットの反則が決め手になった。東洋の魔女は3セット目を取って、ソ連に勝った。金メダルだ。やったわ。最強。日本、女子バレー決勝の視聴率は 66% だ。最高視聴率に至っては 85% にも及んだ。この数値はスポーツ中継としては歴代最高だ。まさに、日本国民の期待を一身に集めて戦い勝利したんだ。こんなの感激するしかないわ。楽しかった15日間はあっという間に過ぎた。オリンピックもついに終わり、閉会式だ。選手たちは秩序なくバラバラに行進した。スーツを着ている選手もいれば、ユニフォームを着ている選手もいた。お互いに写真を撮り合ったり、肩車をしたり、踊り回る選手すらもいた。もちろん、国籍の違う選手同士が入り乱れてのことだ。メルボルンではまだぎこちなかったわね。世界を驚かせた閉会式の後、IOC 会長ブランデージは言ったぜ。今までで一番素晴らしい大会だった。お世辞かしら？毎回の決まり文句ではあるらしい。でも、すべてがお世辞とは言い切れないだけの大会ではあったはずだ。多くの文筆家が競うようにオリンピック観戦記を残している。今も昔も争いの絶えない多くの立場の人たちが、この時ばかりは、一致して、東京オリンピックを称えている。世界にとってはどうか知らないが、当時の日本人にとっては、最高のオリンピックだったことは間違いないと思うぜ。その空気、私も少し吸いたいかも。ああ、名残は惜しいが、世界に視線を戻そう。1968年、高度地区、第19回、メキシコシティオリンピックだ。世界は荒れ狂っている。ソ連のチェコへの軍事介入、アメリカでのケネディ暗殺、ベトナム戦争が長期化する中での開催だ。オリンピック、もはや、開催すること自体が異様ね。そんな気がしてきたわ。実際その通りだ。国内だと、開催の1週間より少し前、軍と警察が民間人を虐殺する事件があった。オリンピックで世界の耳目が集まる前に、民主化運動を沈静化しようとしたんだ。1万人に向けて発砲、250人の死者が出たと言われている。国外だと、南アフリカ共和国でアパルトヘイトがあった。白人を優遇し、黒人を差別する政策だ。IOC が南アフリカ共和国の参加を認めると、ボイコットを行うと、50カ国以上が表明した。政治的主張をぶつけ合う場になっていない？オリンピック、南アフリカの参加が取り消されて、ボイコットは見送られた。難しい問題ね。問題といえば、社会的性別、ジェンダーも IOC に突きつけられたな。どういうこと？男子から性転換した女子選手。肉体的には男子だが、女子として育てられた男子選手。男性ホルモンを打たれた女子選手。いろいろいたわけで、性別検査を導入したわけだ。凝り固まった常識が崩壊しそうになるわ。男女両方の染色体を持った選手もいて、これまた問題になったりもするんだけどな。さて、競技はというと、これまでにない海抜2240メートルもの高地で行われた。酸素量は平地の4分の3しかない。よくも、そんなところで競技をしようと思ったわね。長距離走では危険が目立ったな。反面、空気抵抗が少なくて新記録が連発されたぜ。トミー・スミスも新記録を出して優勝した選手の一人だ。
でも、表彰台で黒人差別に反対するパフォーマンスをしてしまう。ブラックパワー左右と、おそらくは選手が行った、近代オリンピック史上最も有名な政治的主張だ。会場はブーイングで満たされたそうだ。オリンピック、平和の役に立てているのかしら？オリンピックには、世界に平和を義務付けるほどの力はありません。しかし世界中の若者に、地球上の人類は皆兄弟であることを気づかせる機会を与えることはできるのです。4代目 IOC 会長エド・ストレイムが、ロンドンの閉会式で言った言葉だ。まあ、気づくものはあるわね。次に行こう。同国で3回目のオリンピックになるわけなんだが、1972年、大きな決断、第20回、ミュンヘンオリンピックだ。1回目はサラエボ事件から第1次世界大戦、2回目はナチスから第2次世界大戦、ろくなことがなかったものね。いい加減に嫌なイメージを払拭したいわね。その通りだな。いろいろな思惑があったが、まず第一と考えられていたのは過去からの脱却だ。ナチスを思わせるものは徹底的に消した。軍事色はもちろん、飾り付けの色彩、音楽に至るまで可能な限りな。みんな、忘れたいのね。スピールストラッセ、大会通りっていう試みも試した。音楽家による演奏会や、芸術家によるアートの展示、演劇から大道芸まで、場所を提供して、自発的な参加を促したんだ。国によって計画的に実行される、作り物イベントへのアンチテーゼだ。自然で楽しく文化的なイベントになるよう期待された。大丈夫？カオスのるつぼにならない？成果自体は得られた。他にもオリンピック関係の文化イベントはあった。その他すべてのイベントの参加者合計の2倍に当たる、1200万人を集めることに成功した。一安心ね。ドイツらしくない感じがしたから、心配したわ。ドイツらしいかはわからないが、オリンピック公式マスコットの採用もこの大会からだ。あらかわいい。バルディ君だ。ライセンス料11億円以上を稼いだ。以降、毎回マスコットが登場している。好評だったんだろうな。本当に過去を振り切ろうとしているのね。人種差別とも戦った。黒人差別を行うローデシアの参加を拒んだりな。ナチスの時代からは、考えられないことになっているわね。競技に目を移そう。アメリカのマーク・スピッツが、当時の1大会での史上最多メダル獲得数、7個の金を達成したぜ。1個でもすごいのに、日本も強かった。体操競技8種目24個のメダルのうち、16個までも獲得したぜ。やったわね。赤い奴らも暴れてないし、なかなかいい感じのオリンピックじゃない？悪いイメージは払拭できそうね。事件が起こったのは大会5日目の早朝4時40分だ。え？何？武装したテロリストが、選手村へと侵入した。は？ちょっと、先に侵入していたテロリストが手引きをしたんだ。軍事色を排除しようとした結果、警備は甘いものになっていた。ユダヤ人の国イスラエルは、過去を乗り越えて、この大会に参加していた。そのイスラエル選手団が狙われた。小銃や手榴弾で武装した彼らは、最初の襲撃で、選手とコーチを一人ずつ殺害した。一人は窓から飛び降りて逃げることに成功した。けれど、残りの9人は人質に取られてしまった。こんなこと、今までなかったのに。犯人グループはブラックセプテンバーを名乗った。パレスチナ解放を謳う、過激派組織だ。過去に、ヨルダンの首相暗殺や、イスラエル行きの飛行機をハイジャックしたこともある。本物のテロリスト。テロリストは要求した。イスラエルに収監されている234名を、午前9時までに解放するように。解放を要求されたメンバーには、パレスチナ人のほか、日本赤軍や、ドイツ赤軍の幹部も含まれていた。イスラエルはテロリストの要求を拒否した。ドイツ政府は身代金と、政府高官による身代わりを提案した。けれど、今度はテロリストが要求を拒否した。どうして？彼らの本当の目的は、恐怖で世界を縛りつけることだ。そのためには、彼らは死をも辞さない。テロリストのリーダー、通称イッサは言った。素晴らしいオリンピック大会を開催してくれた。世界中でテレビを見ている数百万の人々に向けて、パレスチナ人が何に満足していないかを分かってもらう舞台を提供してくれた。あまり、言いたくはないが、言わざるを得ない。これは彼らにとってのジハード。聖戦なんだ。頭がおかしくなりそうよ。交渉不能と判断したテロリストは、エジプトの首都カイロまでの飛行機を要求する。テロリストと人質は、バスとヘリコプターで空軍基地まで移動した。待っていた飛行機に、テロリスト二人がまず乗り込む。中には誰もいなかった。不審を感じたテロリストはヘリコプターに戻ろうとした。その時、待機していた狙撃手が発砲した。銃撃戦が始まる。テロリストはヘリコプターに立てこもったが、もはやこれまでと見るや、手榴弾で自殺した。ヘリコプターは爆発炎上した。テロリストは3人生き残ったが、9人の人質は全員亡くなった。事件は一応の決着を見る。
後の話になるが、イスラエルは報復作戦を行っている。イスラエルは守るために攻めることを辞さない国家だ。オリンピック。どうしてこんなことに、オリンピックに一切の価値を感じない。利用するだけ利用しよう。そう考える人たちも世界には、少なからず、いるっていうことだ。この事態を受けて、アラブの国たちは、オリンピックからの引き上げを始めた。ヨーロッパの選手たちからも辞退者が続出した。IOC は決断を迫られた。中断していたオリンピックをこのまま続けるか否か。選ぶ意味があるのかしら？どちらを選んでも、事件翌日の追悼式。IOC 会長ブランデージは続行を宣言した。テロリストに、世界の平和を破壊させてはならない。オリンピックを続けることで、強い意志を証明しようとしたんだ。辛い決断ね。予定されていた楽しいイベントは全て中止された。続行された競技も白熱はしたが、テロの惨劇を思えば、何もかもが霞んでしまった。世界にとってもそうだけれど、ドイツにとっては、また辛いオリンピックになったわね。ああ。いつか、いつか、ドイツで楽しいオリンピックが開催されるのを見たいものだぜ。もう、たくさん、そう思っていそうね。日本も他人事じゃないがな。さあ、気を取り直して次に行こう。1976年、大赤字、第21回、モントリオールオリンピックだ。そっちの赤も問題ね。何があったの？では、紹介しよう。ジャン・ドラポー、しくじり市長だ。何をやらかしたの？ありすぎて紹介に困るほどだ。まず、オリンピックの前に万博があった。当初の倍の予算がかかって、とんでもない大赤字だった。よく、市長を首にならなかったわね。冷静に他の組織に押し付けたそうだ。そして、今度のオリンピック。当初の見積もりでは1億5000万ドルかかると言っていた。また、2倍に？残念。利子の支払いも含めて20億ドルを超えたぜ。13倍以上だな。開いた口が塞がらないわ。何をどうしたらそうなるのかしら？ミュンヘンのテロがあって、警備費が膨張した。モントリオールもケベック州問題を抱えていたからな。他にもニクソンショックやオイルショックの影響もある。だが、なんといってもひどかったのは、会場の建設だ。見栄えを優先して、とんでもなく作るのが大変な設計をさせた。建築家はコストによる制限を何も受けていなかった。そして、いざ作るとなると、お役所仕事とお職まがいで、完成は遅れに遅れた。というか、完成しなかった。メインスタジアムは本来ならあるはずの、屋根がないまま開会式を迎えることになった。ひどすぎるわね。収入は十分にあったが、それにしても支出が大きすぎた。開催費用は借金をして賄っていたわけだ。2006年になってようやく返済が完了したぜ。なぜか、他人事とは思えないわね。でも、今までも赤字のオリンピックはあったんでしょ？わざわざここで強調するのはよっぽどの金額だったから？その通りだ。この頃になるとな、順調に拡大を続けたオリンピック開催費のスケールは、一都市どころか、一国家の財政を揺るがすほどになっていたからな。日本を例にするとわかりやすいだろう？ああ。さて、この大会では、カナダと中国が国交を開いたため、台湾がボイコットをした。他にも、黒人差別を続ける南アフリカにチームを派遣した、ニュージーランドが参加するということで、合計22カ国以上がボイコットした。過去最高の数じゃない？順調に増えてるわね。ボイコット。新しい世界とオリンピックの間できしみが出てきたな。きしみといえば、1972年の札幌冬季オリンピックで事件があった。冬季の種目は、器具を使うスポーツが多い。選手の多くは企業からのサポートの見返りに、広告塔になっていた。当時のオリンピック憲章では、このようなことはアマチュア条項で禁止されていた。そんな状況で矢面に立ったカール・シュランツが、競技の前に選手村から追放された。今の感覚だとかわいそうな気がするわね。当時としても、ミスターアマチュアこと、ブランデージ IOC 会長は時代遅れだと思われていた。だから、ブランデージの勇退の後の1974年、オリンピック憲章から、アマチュア条項が消された。具体的な体制はまだ先だが、オリンピックも、プロの参加で、最高峰の大会だと名乗りやすくなる。選手も資金面での苦労が少なくなる。多分、いいことよね。この大会、日本では男子体操が金メダルを5個も獲得している。けれど、それが霞むほどの活躍を見せた選手がいる。白い妖精、ナディア・コマネチだ。彼女は段違い平行棒で、オリンピック史上初、10点満点を叩き出した。すごいわ。でも、実在するのね、そんな点数。運営側もまさか10点が出るとは思っていなかった。電光掲示板は、9.99 点までしか表示できなかったんだ。だから代わりに 1.00 点と表示した。彼女はこの大会で7回も10点を獲得したんだ。まさに無敵。絶対王者ね。そんな彼女だからこそ、これから色々苦労するんだがな。
ちなみにカナダは開催国であるにもかかわらず、金メダルを一つも獲得できなかった。これはオリンピック史上初のことだ。踏んだり蹴ったりね。カナダ人。次に行くぞ。1980年。共産圏初。第22回。モスクワオリンピックだ。とりあえず、言わずにはいられないわ。この生物は何？公式マスコットのコグマのミーシャだ。日本アニメーションと朝日放送が共同制作して、アニメも放送されたんだぞ。突っ込まないでおくわ。それにしても、よくも共産圏でやろうなんて思ったわね。モントリオールの大赤字のせいだ。莫大な費用を要するオリンピック。もはやアメリカとソ連くらいしか開催できそうな国がなかった。それで、今回はソ連にお願いすることになった。共産圏なら、大概の問題はなかったことにして、素晴らしいオリンピックが、強制的に開催できるはずだったからな。平和の祭典？ドーピングなんて一人もいなかったぜ。西側の検査の結果、16人の金メダリストを含む 20% の選手から薬物が検出されたなんてことはなかった。あからさまね。組織的にドーピングをするなんて、ドーピングを個人でするものだと勘違いしていないか？ドーピングは高度な医療技術とか見一重だぞ。選手個人で行えるものじゃない。必ず支援か強要する誰かがいる。八百長ではなく、薬で対等な土俵に立つ感覚。とある、自転車競技のプロの言葉だ。こんな言葉が出るほど、一部ではドーピングが当たり前に行われていた。さて、当然の流れなのかもしれない。前年1979年のソ連のアフガニスタン侵攻を理由に、反ソ連の50カ国近くがボイコットをした。日本はどうしたの？ボイコットしたぜ。参加したい選手はいっぱいいたらしいけれどな。政府が予算を背景に、各競技者団体に圧力をかけた。最終的に JOC 総会の挙手による多数決で不参加が決まる。投票結果は29対13だったそうだ。政治とスポーツ、理念と現実の乖離がひどいわね。多くの有力選手が不参加になった結果、ソ連と東ドイツでほとんどのメダルを分け合うことになった。茶番ね。選手には悪いけれど、政治は分断されたが、経済は別だったな。西側の企業が今までと変わらずスポンサーになった。テレビ放映権も西側に十分売れたぜ。この大会、少なくとも、書類上は連邦政府の資金は投入されていない。意外なことにな。経済に関しては一体にならざるを得ないのね。いいことかはわからないけれど。大会は終わる。6代目 IOC 会長キラミンがスピーチを行った。スピーチは同時通訳で電光掲示板に表示された。けれど、内容はしっかり検閲された。虐殺を防ぐために団結ということを言ったんだが、そこは翻訳されなかった。通常の閉会式なら、次の開催国であるアメリカの国旗が掲揚されて、国歌が流れる。けれど、これをアメリカ側が拒否して、代わりにロサンゼルス市の旗が上がり、国歌の代わりにオリンピック参加が流れた。これを見た子熊のミーシャは、大粒の涙を流したそうだ。異様な雰囲気ね。次のアメリカはどうしたのかしら？非常に資本主義らしい回答を返すことになる。1984年、商業化の始まり。第23回、ロサンゼルスオリンピックだ。ソ連はボイコット？東欧諸国もだ。合わせて16の国と地域がボイコットした。今回のオリンピック、お金は大丈夫なの？モスクワはなんとかしたみたいだけれど、ロサンゼルスはどうするの？市の住民投票でオリンピック開催に、税金を投じることを禁じると決まった。冗談でしょ？それでどうやって？ロサンゼルスオリンピックはこうして不可能とも思える完全民営化を目指さざるを得なくなった。不可能を可能にするため、選ばれたのがこの男だ。ピーター・ユベロス。ロサンゼルスオリンピックの組織委員長だ。彼は一番安っぽいクソ野郎だけど、大会をどうやって運営すればいいかはきっとわかるよ。推薦者の言葉だ。なんとなく説得力があるわね。具体的にはどうやったの？まずは最大の支出である建設費の削減だ。オリンピックの建設費が上がる理由だが、開催地だけでなく、各スポーツ国際競技連盟にも責任がある。彼らは大会のたびに、豪華な施設を開催地のお金で作るよう要求していたからな。生臭い話になってきたわね。そこをユベロスは跳ねつけた。できるだけ既存の施設を活用したんだ。それでも作らなければならない施設は、企業からの寄付や、完成した建物の所有者となる大学の懐に頼ったんだ。徹底しているわね。自分の懐からは絶対に出さない。テレビ放映権の入札では、過去最高の最低落札金額を提示した。これはユベロスが得意としていた交渉術だ。最終的な落札金額は2億5000万ドルだ。これは、過去のオリンピックの数値を合算したよりも多い。なんて強い推し。加えて入札に参加した全ての業者に、前払いを要求して利息を稼ぐ徹底ぶりだ。そして、放映権よりもさらに財務に貢献したのがスポンサー契約だ。
この頃はオリンピックを使った宣伝活動の効果が知れ渡っていたからな。積極的に活用しようという企業も多かった。あんまり多いと宣伝効果が落ち込みそうね。スポンサー料も少なくしないと売れないんじゃない？その通りだ。だから、スポンサーは一応主一社としたんだ。例えば、公式ドリンクならコカ・コーラのみとする。ペプシはダメだという風にな。そして、両者を煽りに煽った。結果、スポンサー料は上がった。日本では、キヤノン、富士フィルム、三洋電機、電通が契約したな。徹底しているわね。まだまだだ。入場券はどんどん前払いで売った。記念の公式グッズも忘れない。聖火リレーのランナーの権利すら売ったからな。そこまでする。批判は上がらなかったの？もちろん上がったが、お金の力には勝てなかった。というか、財政負担が重すぎて、開催地への立候補が激減して、オリンピック存亡の危機になっていたからな。背に腹は変えられない。生臭いわ。そういうな。最終的には2億1500万ドルの黒字だ。この時はまだ、弊害というほどの弊害もなかった。ともかく、オリンピックは商用化、公共に頼らない新たなあり方が示された。少なくともやり方次第では、開催地として得ができることが分かった。おかげで開催を希望する都市が戻ってきたんだ。さて、競技の方だが、カール・ルイスが活躍したな。4個の金メダルを獲得した。何か、聞いたことのある名前ね。ルイスは日本の企業と CM 契約を結んで収入を得ていたからな。アマチュア条項が憲章から消されたからこその知名度であり、商業主義オリンピックのあり方だ。ところで、日本はというと、初のドーピング違反者が出てしまった。意外ね。善悪はともかく、国際舞台でそんな度胸のある、日本人がいるなんて。いや、風邪薬に入っていた薬物が、検査に引っかかってしまったんだ。え？何それ？ドーピング検査の基準は、なかなかわかりにくい。栄養ドリンクですら引っかかることもある。問題はこういうことを、理解せず放置していた日本選手団の管理体制だ。わざとやったんだ。海外ではそう思われても仕方がない。ちょっと、かわいそうな気もするわね。事実、これが原因で調子を崩した選手もいたからな。ただ、ドーピング問題は本当に根深い。正しい知識を持たないと、誰もがドーピング違反者の烙印を押される可能性がある。ある時は大丈夫でも、事後的にダメだったことにされる可能性すらある。知らなかったでは済まされない。ドーピングの意思がない選手ですらドーピング検査に怯えている。怖い世界ね。ああ、その通りだ。さて、そろそろ、次のオリンピックに行こう。ロサンゼルスの成功が知れ渡る前だ。開催地に候補として残っていたのはたった1都市だけだった。どこかしら、勇気あるチャレンジャーは、日本、名古屋だ。え？冗談。オブラトーストと味噌カツとウイローがどうしたって？お腹が空いてきたのか？申し込みの締め切り日を過ぎた後、強引にねじ込んで、そのまま開催地をぶんどっていった国があるんだ。その意気込みは素直にすごいわね。どこの国？それはな。あれ？次のオリンピックは？私もお腹が空いてきた。食事休憩を入れよう。賛成ね。何を食べる？焼肉なんてどうだ？叙々苑がいいわ。もちろん、マリサのおごりで。まあ、いいだろう。あら、聞き分けがいいのね。次のオリンピックのヒントも出せるしな。ほら、これだ。ほとんど、答えを言っちゃってるわね。気にするな。さあ、出かけるぞ。道中もこっそり解説してやる。テーマは1964年の東京オリンピックの闇についてだ。え？あんなに褒めていたのに？あんな感動的な流れで、批判的なことが言えるわけないだろ。なんでもそうだ。世の中いいことばかりじゃないんだぞ。マリサ、空気の読める魔女だったのね。見直したわ。